皆さんこんにちは、ママメイクアップアーティストのアリサです。今日はですね、何をやろうかなと思ったんですけど、久しぶりにあ、こんなメイクやりたいって思ったのがあったのでやっていこうと思うんですが、今日はメイクだけで美容整形をやっていこうと思います。はい、それではレンズからつけていきます。この時点で整形レベルです。はい、装着完了しました。最初に二重メイクからやっていきます。全切開やると30万円ですが、こちらの内緒の二重メイクを使えば100円でできます。しかし、あのハーフ顔メイクをやっていて、ここまでね、二重の幅を広げていたので、今もこんな感じで癖が残っててできるんですけど、その時はメザイクを使ってたから、テープで二重にするっていうのは初めてで、うまくできるか心配ですけど、こんな感じかな。おお、めっちゃできた。ちょっとこっちが失敗。こんな感じで全切開メイク完了しました。続いてサージカルテープを使って、もう顔のたるみがやばいんです。よし、上げていきます。にょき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 、もうちょっと上げたい。ここすごい、超リフトアップ。次はプロテーゼです。パテ使っていきます。これね、特殊用のやつで、つけ花をしていきます。昔合コンで美容整形の先生が来てた時があって、その時に私どこを直せばいいと思うって聞いた時に、君はここが足りないからここ足した方がいいよって言われたことがあったんですよ。今日思い出したので、ここ高さを出していきます。動画するまではこの鼻の下が長いっていうのなんか、もう1ミクロンも気にしたことなかったんですけど、動画をやり始めてから鼻の下が長いとか鼻が大きいとか、そういうコメントをいただいて、全く気にしていなかったパーツをご指摘いただくので、自分はその目が小さいことしか気にしていなかったんで、人が気になるところと自分が気になるところは全然違って、自分の問題なんだなって思いました。触ってるとベタベタするので、ちょっと本当はオイルとかがいいんですけど、下地でこんな感じで慣らしていきます。こんな感じに高さが出ました。うん、めっちゃ外人。この鼻の下が長いということで、ここを短く見せるために、尖らすためにここにもパテをつけていきます。これを慣らしていきます。こんな感じで鼻プチが欲しい。これすごい気になったんで買ってきたんですけど、涙袋ができるみたいで、ちょっとイメージが湧かなくて気になったんで買ってみました。二重の線みたいに食い込むのかな。両端を引っ張る、せーの、にゅー、お、引っ張った。ここ、おお、あ、すごい。あ、こんな感じに涙袋がポコってできました。想像よりもぷくっとできた。よし、こっちめっちゃうまくいった。この食い込みようがすごい。ちょっと反対もう一回やろうかな。では1回1万5000円するレーザートーニングやっていきます。メイクでやるんであれば、パールの多い下地を塗るレーザートーニングを受け終わった後のように、お肌がワントーン明るくなって、くすみも取り払われて綺麗になります。ファンデーション塗っていきます。ではほくろとシミを取っていきます。1つ5000円から1万円するそうなので、今3個消しました。3個4個5個6個
個、7個、8個、9、10個、5000円だとして5万円ですね。で、クマもね、ヒアルロン酸を入れるとクマ薄くなるそうなんですよ。まあ、これもコンシーラーでカバーしていきます。そしたら次、顎を削っていきます。骨を削るは大手術だから。だけどシェーディングをこのように入れたら10秒でお顔がシュッとします。ヒアルロン酸を注入していこうと思います。ちょっとこういうさ、へこんだところとか、ほうれい線とか、あと顎ね、顎、目の下、ここおでこがね、丸みがあると女性らしくなるので入れていきます。アイシャドウでデカめメイクしていきます。こちらリンメルのショコラスイートアイズ1番使ってメイクしていきます。まぶた全体にハイライトを入れます。デカめといえば縦グラデーションですよ。横割りグラデーションとも今言うんですね。学生の時からこの横割りグラデーションを縦グラ縦グラってずっと教えて育てられているので、横割りグラデってすごく言いにくいんですけど、言い慣れたい。涙袋ガンガン入れて、ここに目尻3分の1にアイシャドウを塗れば垂れ目に見えます。アイラインを目尻の羽下げて垂れ目にしていきます。目頭切開ライン入れて目頭を切開していきます。目尻切開はここ目尻にラインを入れれば目尻切開と同じ役目があります。ビューラーでまつげを上げていきます。マジョリカマジョルカのラッシュエキスパンダーロングロングロング、こちらを塗っていきます。これほんとまつエク級に伸びるので、美容整形ではないですけど、まつエクのね、月15,000円、そんなしない、1万円がこのマスカラ1本でいきます。アイメイクはこんな感じに仕上がっています。めっちゃ目でかい。眉毛はこの目と眉毛の間をね、狭くすると目が大きく見えるので、下のラインを描き出していきます。で、全体的に眉毛、ね、短くすると目がね、大きく見えます。では龍美術の延長でローズシャドウね、入れていきます。よ、人中短縮術いきます。まずここに影を入れます。で、ここが立体的だとこうやって盛り上がって見えて短く見えるので、ここに影を入れます。そしたらハイライト入れます。リップはぷっくりとした唇にしたいのでオーバーラインで塗っていきます。さらにね、グロスをつけてヒアルロン酸を注入してぷっくりしていきます。チークを頬骨ちょっとこう角度をつけてリフトアップ効果狙います。はい、こちらの顔約総額300万円相当かかっているんですが、メイクでね、やってしまいました。もし私が300万円を出したらこんな顔になります。結構私的に嬉しい。この顔やっぱりリフトアップして鼻が高いから横顔めちゃ綺麗。
眺めてられる。あとここ鼻がさ、ちょこっとここ出るだけでやっぱツンとして可愛いですね。ここの長さを出して人中縮小術メイクやったにもかかわらず鼻の下は長いっていうねもうこれは悲しい、悲しいけど、まあ笑ってればほら短く見えるから笑って過ごそうと思います。あ、今日は久しぶりに自分がやりたいメイクをやれたからすっごく楽しかったです。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンとコメントもいただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。